さあ、何を預けるかって話いきますよ。信託財産っていうイメージの箱作ります。信託財産。はい。で、こっちに財産、これ家、自社株、あと預金ありますでしょ。これを委託したお父さんのね。はい、まだお父さんのやつ。これまだお父さんの。さあ、ここ作って、ここに預けてくるんだ。ここに入れましょう。この箱に。これお父さん自身の固有の財産だけど、ここに入れます。ね。それと名義変わります、ここ。息子のね、受託借の意味になる。自社株もそう。ね、預金もこういう専用の預金に入ります。こういうことね。